ひーちゃんは考えていた。キャンプや車中泊、アウトドアなどのために購入したハイエース。そんなハイエースをきちんと使いこなせているのだろうか。もったいない。ハイエースがもったいなさすぎる。これはもうひーちゃんが提案するしかない。皆様ぜひ考えてみてください。ハイエースでピクニック。外にレジャーシートを引く必要はありません。いいんです。朝早くお弁当を作る必要もありません。必要なのはハイエースだけです。ハイエースがとある日の昼下がりを瞬時にメモリアルな一日に変化させてくれます。皆様へハイエースピクニックをお届けいたします。